皆様こんにちは、きんぴらごぼうでございます。今日はホールトマトを使ったトマトカレーを作っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。そしたら使っていく材料ですが、豚のヒレ肉 350g、 大きさは一口かちょっとそれより大きく切ってあります。こんな感じです。玉ねぎ1個、じゃがいも3個、塩コショウ適量。ホールトマトが内容量が 400g で、固形量が 240g です。今日はバーモントカレーの中辛を使います。中辛を使うんですが、量は後ほど味見をしながら入れていきます。テロップと概要欄には量を書いてあるので、今すぐ知りたい方はそちらをご覧ください。豚のヒレ肉に味塩コショウを適当に振りかけます。はい、はい、塩コショウを振りかけました。軽く混ぜておきます。玉ねぎを皮を剥きます。ちょっと洗います。はい、そしたらじゃがいも洗ってあるので、4等分します。このぐらいに4等分にしました。はい、火をつけます。オリーブオイルを適量引きます。まずお肉から炒めていきます。ここでお肉の旨味が出ないように両面焼きます。そしたら玉ねぎを入れます。じゃがいもを入れます。そしたらお水を 800cc 入れます。コールトマトを入れて一緒に煮立てていきます。ちょっとホールトマトが固まっているので崩していきます。美味しそうですね。こら、こうなってるだけでも美味しそうですね。もうこれである程度煮立つまで火にかけておきます。そしたらじゃがいももだいぶ柔らかくなってきたので、とりあえずこのカレーのルーを3かけ入れます。でかき増していきます。トマトをちょっと形が残っていたら潰していってください。トマの 裏で潰していくとよく潰れていきますよ。あとルーを一かけ追加します。そしたら出来上がりましたので、ガスを止めます。そしたらご飯をよそっていきます。そしたらカレーをよそります。うまそう、美味しそう。はい、トマトカレーの完成です。それでは早速食べていきます。そしたらいただきます。美味しそう。美味しい。トマトの酸味がカレーに負けてなくて、本当に美味しいトマトカレーが出来上がりました。お肉もパサパサしてなくて、とっても美味しく出来上がっております。よかったらぜひ一度作ってみてくださいね。今日は家でできるトマトカレーを作ってみました。いかがだったでしょうか。この動画がもしよければ評価、グッドボタンをぜひぜひお願いいたします。このきんぴらごぼうキッチンのチャンネル登録もぜひ、その他きんぴらごぼう SNS もやってますので、説明欄からフォローお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。それではきんぴらごぼう、じゃんけんタイム。きんきんぴらぴら、じゃんけんグー。バイバイ。